やんなくても。赤い温泉見ますか。ね。ここから赤い温泉見る？上にあとこっちだよねんかね。なんか赤い屋根とか。あとこっちだよね。こっちかな。あの塔みたいななんだ。あれだ。あれ見える見えるうちが。あれだあれだね。見えるよ。でかい塔は何ですか？だね。なんだろうね。アンテナか送電線は感じあんねんね。赤ちょんだから。アンテナでかいね。アンテナ感じがね。赤毛は携帯が繋がんなかったんだよ。あれはね、ちょっと高いから。スーツの大滝行くとき、すぐ上りから見て右の方に見るからね。遠い時も見えなかったかね。乙女の滝行った時。あれ電波とか乙女の滝が。ちょっと大丈夫。どれかなじゃあカメラの話だね。大概2個半曲あれから半分の立ったらいい風来たね。おいい風来た。あっそう。いい風だ。